このエピソードがハリウッドで映画化決定。ハリウッド版の変更点とは、ボタンを押した瞬間エレベーターが爆発した。ハリウッドっぽいっすね。さあ始まりました、第66回高さ大喜利クラブです。大喜利クラブ部長のザギースの高さです。お願いします。そして、ゲストしずるの池田くんです。こんばんは、池田和馬です。何ですか？池田和馬、はい、池田和馬です。お願いします。そして、ライスの田所さんです。はい、田所です。何ですか？この順番やめた方がいいですよ。いや余計なことするんだよ。逆にしたところとてなんですよ。そうなんです結局結局一緒になっちゃうんで。今回も MPJ で行っております。さあ早速いきましょう。第66回はエピソードトーク大喜利回。まずエピソードトークを誰かが話します。はい、で、落ち行ったところでお題が出ます。はい、そしたら、残りの2人がその大喜利に答えていくという。大喜利もエピソードトーク、トークも同時に楽しめる企画ないんじゃないかと。お得なセットで、はい、普通はどっちかしかやっぱり楽しめない。そうですね、はい、ちゃんとね、裏回しもしてくれる。いや、裏回しって3人でするもんなんですか？3人の場合。そうか。非常に楽しみです。いや、なんかそれ、まあ、僕からいきましょうか。最初、はい、そうですね、まずは、はい、はい、この間、春風亭一之輔師匠という落語家さんの独演会にギースで呼んでもらって、はい、でネタ15分ぐらいネタ時間もらってやってきたんですよ。だいたいそれが21時半ぐらいに終わって、はい、それで、はい、帰ろうと思ってたら、なんか尾関が相方のなんかすごいそわそわしてて、なんだろうと思って、で聞いたら、その劇場に来る前にドトールに行ったみたいで、そこにシャツを忘れてきたと。ドトールに電話したら、まあありましたと。ただ22時までなんで、あの22時までには取りに来てください、閉店しちゃうんで。でもうさっさと支度して帰ろうと思ったら、スタッフさんに、あ、まだですと、行かないでください、師匠が全部その服に着替え終わって見送ってからじゃないとっていう、その落語のしきたりがもうあって。そうですね、はい、尾関もずっとそわそわしてて、でやっと着替え終わって出てきて、でちょっと話しながら、尾関もとにかく早く行きたいっていうのは僕も分かってたんですけど、まあちょっと意地悪で、あの、あ、師匠その靴僕も持ってるんですよ。時間使わせた時間、はい、これ履きやすいですよね、このカンペールのやつみたいな。あ、そうなんだよみたいな。で横で尾関は、今靴の話いいだろみたいな思いながらも、でついにその師匠が帰られて、はい、帰ったということで、はい、お席がもうすぐ帰宅して急いで行こうと思ったら、はい、あっっていう声が聞こえて、はい、え、なんだと思ったら、コンタクト落としたって言って、コンタクト落としちゃったんですよ、お席が。でスタッフさんも総出で探してて、全然見つからなくて、まずいっつって、焦れば焦るほど見つからなくて、はい、でそのなんか服かなんかについてるんじゃない、あ、うん、でもついてないっつって、うん、じゃあ目の中入ってんじゃない、うん、あ、ずれちゃってるんだよね。でも手鏡誰も持ってなくて、なんかケータリングのお菓子のカンカンの蓋の裏みたいなのを見て、いや、ないと思って、いや、それ分かんのかなと思って、時間がまずい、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 で探して探して、なく、全然なくって、はい、でスタッフさん1人帰り、2人帰り、ついにギースだけになって、は、2人だけになった？2人だけになって、うわ、ないないってなって、そしたら尾関が、あれつって、高さちょっと目の中見てくんないつって、うん、つってパッてやって、パッて見たらバッチリ入ってたんですよ。え、もうずれてるとかじゃなく、いや、もう、まあ、黒目があって、はい、黒目のちょっと下ぐらいにずれて入ってて、もう全然ストライクゾーンぐらいの、うん、いや、入ってんじゃん、うん、って、うん、でも、うわ、そうかって言って脇目も振らず、ダッシュでそのままドトールに向かっていきました。このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは、そういうことね、はい、はい、このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは、結果そのシャツも目に入ってた。目に入ってた。そう、もう気づかないから、尾関さん目に入ってた。もう
ンタクトだろうがシャツだろうが全部目に入ったら分かんないんだ。それは衝撃だな。衝撃ですよね。そのうちにしようかな。いやいや嘘つけてはい、はい、このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは。車にはねられた。いやいやまあ衝撃だ。衝撃は衝撃だけど何ニヤニヤしながら出してんだよ。はい、このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは。そもそも大関なんて男はいなかった。5分後に発覚、はい、高瀬さんはピン芸人だった。ギースも幻のか、ギースなんていうコンビもいない。はい、はい、このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは。なぜか誰もいないのに落語が始まった。怖いな。はい、はい、このエピソードの5分後に起こった衝撃の展開とは、そのドトールでさっきの師匠がバイトしてた。衝撃でしょ。衝撃ね、多分ね。もうその時間のレジ締めとか。レジ締めのためだけに。あ、さあということで、じゃあ次どっち行きましょうかね。僕行きましょうか。あ、じゃあタラコさんで。はい、僕そのこの前、まあ、はい、ルミネっていう吉本の劇場があって、はいはい、そこのまあ、楽屋で打ち合わせをしてまして、はいはい、でまあ普通のライブの打ち合わせなんですけれども、はい、ただ僕その、まあ、ルミネの近くにこうパチンコ屋さんがあって、はい、もうそこにすぐ打ちに行きたかった、はい、好きですもんね。好きなんで、もう、はい、でスロットを打ちに行きたくて、はい、でもうその、まあ、打ち合わせももちろんちゃんとやってますけれども、はいはい、もう終わったらすぐに行こうと思って、はい、でその打ち合わせがやっと終わってこう、はい、じゃあお疲れ様でしたって言って、はいはい、もう急いでそのエレベーターの方に走っていって、はいはいはい、もう周りの人はもう なんだあいつ用でもあんのかなと思ったと思うんですけど、もう僕はもう急いで行って、はい、でそのエレベーターのボタンを押すときになんかもうちょっともうスロットがすごい打ちたい状況なんで、もうそういうスロット好きはもうそのボタンを押すときももうスロットのボタンを押すようにこう押しちゃう。親指でね。親指で。もうそのもうすごいテンション上がってるんで、すごい勢いでこうパチンってやってそのまま突き指していけなかった。何してんの？やっちゃったこの。どこで使ってんの指。その日うちに行けなくなっちゃった。このエピソードがハリウッドで映画化決定。ハリウッド版の変更点とは。変更点。確かにいいかもしれないですね。確かに。はい。はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定。ハリウッド版の変更点とは。バーって走って。パチンってボタンを押した瞬間エレベーターが爆破した。うわ、ハリウッドっぽいですね。これはもうはブルース・ウィリスとかでやってほしい。いいですね、はい、確かに、はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定。ハリウッド版の変更点とは。なんか最初の打ち合わせの時に打ち合わせの相手がハンバーガーを食べながら嫌味を言ってる。うわっぽいな。ブラックジョーク的な感じですね。はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定、はい、ハリウッド版の変更点とは。なんかパチスローではなくホームパーティーに行く設定になってる。早くホームパーティーに行きたい。いいな。はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定、ハリウッド版の変更点とは。車のエンジンがかからずムカついて叩いたらエンジンがかかるという下りを入れられた。かなりの映画で入ってるもんね、その感じ、ね、はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定、ハリウッド版の変更点とは。ボタンを押してエレベーターがガーッと開いたらギャングが2人立ってる。いいっすね。めっちゃそれめちゃくちゃいいな。急にバトルが始まる感じですね。はい、このエピソードがハリウッドで映画化決定、ハリウッド版の変更点とは。エレベーターの上のところを開けて出て行ってくれって言われた。だいたい上のバコンって開けて。あ、じゃあラスト池ちゃん。池ちゃん。はい、短い話なんですけど、うんうん、この間奥さんが
第一子を出産して、はいはい、でそこに僕立ち会ったんですよ、うん、はい、で、あの赤ちゃん出てきて、うん、うわ生まれたと思って、でこれ本当にあった話ですよ、うん、あの俺そこからあじゃあ仕事頑張んなきゃなと思ったら、うん、助産師さんに、フルーツポンチさんですかって言われて出鼻くじかれたって一番頑張んなきゃいけないって思った時に ね、まあ、ね短めのエピソード、うん、このエピソード毎日魚食いに行かせ続ける、どうなる、どうなる、どうなるんだろう、はい、このエピソード毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、スイーツくんになるもう自分が魚好きってことを忘れてフルーツポンチの方が、なるほどなるほど、あれこれ話した方もめちゃくちゃ楽しいですねそうなの、いやこれすごい楽しい、くだらねえはい、このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、僕も頑張ろうって思ういいいいいい、そうですね、確かに一言じゃないな、うん、はい、このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、ギョギョギョじゃなくておぎゃぎゃになる子供の子供のこんだけ毎日聞いてもそうだね、子供のイメージが刷り込まれちゃうからなんかおぎゃぎゃっていう、はい、このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、フルーツポンチの YouTube を漁り始める影響されすぎてファンになっちゃう、ファンになっちゃう、はい、このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、もうその子は自分が産んだと思っちゃうもう自分のエピソードだと思い始めちゃう、はい、このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる、赤ちゃんの話だからかこう小魚を特にめでるように。ごめん、さかなクン。やたらとひいきするように。ごめん。はい。このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる？それを聞かないと寝つけなくなってしまう。うわ、怖っ、怖っ。やっぱこうなんかリズムが狂っちゃうから。はい。このエピソードを毎日さかなクンに聞かせ続けるとどうなる？500日目くらいからまた新鮮に笑えるようになる。何週も回っちゃって面白くなってきちゃう。終了ですね。エピソードトーク大喜利どうでした？面白いですね。やっぱりね、新鮮ですね。いいですよね。トークも楽しめて大喜利。そうそうそう。自分のトークに対して大喜利でこう答えが来るとすげえ嬉しいんですよ。そうなんですよね。なんだろうこれ。これ何なんだろう。何なんですかね。自分の本当みんながさらにこうそれで遊んでくれてるみたいな、遊んでくれてる、高さ大喜利クラブツイッターアカウントございますのでこちらフォローしていただければ過去の回答を見ることもできますのでよろしくお願いします、うん、で MPJ のメールアドレスあります、何か意見ご要望とあればお願いいたします、うん、チャンネル登録もよろしくお願いします、高評価ボタンもお願いします、じゃあこの後エンディングのあれ映像が流れる、いやそのエンディングを楽しみなんですよ、面白がるの初めてなのよ、いやこれ見てる方ちょっと本当にああそう、これが初めての方もいらっしゃるからすごくいい、いやこれその高さ大喜利クラブのチャンネル登録してる人はもう当たり前のように見てるんで、別になんか面白がることはないんですよ、だってごめんなさい意味わかんないですもん、えジョン・サン・ミッシェルのってこれまたねあれ静止画だと思ってない、えなんか手ぶれが多少ある手ぶれがまたねこだわりがすごいのよ高ささんのこだわりがやっぱりいやじゃあ俺のこだわりじゃないんですよ、本当に静止画じゃないの、何を伝えたいか分かんないです全く、えわかんない、もうちょっとまあまあまあ、いやそのいやなんか行きたくないないやお願いしますお願いします、楽しみにしてると思うんで、楽しみにしてるんで、第66回高さ大喜利クラブでした、おしまい。